じゃあ始めます。はい、はい、では、続きを話しいたします。では次に早速です。第一悪について今からお話をいたします。まあ、一つ目の悪、これは殺生業について、殺生、これがいかに恐ろしいかを教えてくださいます。原文はこういう原文ですね。まず諸天人民難道の類、諸悪をなさんと思う、皆叱らざるはなし。まず諸天人民、これは諸々の天上界、そして人間界の民、まあこの一応割と善の世界が割といい世界、三幕堂と比べたらいい世界であって、決して本当の幸せはないんですけどね、この三幕堂と比べたら割といいだけであって、人間界天上界はですね。でも実際こういう世界でもね、悪はいっぱい作るんですね。まず天上界、人間界、そして難道、これはね畜生なんです。難はこれもがくとは動く、善道の善という感じでもあるんですけどね、畜生ることを難道の類とも言われてますね。いわゆる人間界、天上界、そして畜生を見てみるとね、みんなこれ六道輪廻の迷いの修行でございますから、諸悪をなさんと思う、もろもろのね悪を作ろうというものばかり、知恵がないから ね人を責めたり、ね、人をやっつけることが幸せだと思っている、ね、人に勝つ、人をバカにする、人を懲らしめる、ね、もろの悪をやろうとするものばかりだと。みな叱らざるはなし、みなねそうでないものはないと。ほとんどの人がもう全部と言ってもいいぐらい、いつも人ばっかり責める。まあ私もかつてそうでしたね。やっぱりね、悪人は責めるべきだ、悪人はいなくなった方がいいとかね、そういう恐ろしい頃を持ってましたね。やはりこれ殺生ね、お互い殺し殺し合う世界にいるのがこの六道輪廻のね、たとえ人間界天上界でもやはりそういうことがあるし、ましてや動物の世界ならばね、畜生爬虫類ね、魚、そういう世界ならばなおさら皆叱らざるはなし、ね、そうでないものはないと断言されました。具体的に言いますと、強き者は弱きを服し、残骸殺戮し、善を治めることを知らない、悪逆無道にして後に、ね、報いの罰を受けて因果の道理で、赴き向かうとこうおっしゃるんですけどね。具体的に申し上げますとね、この皆さんの我々が住んでる世界は、強い者が弱い者を服する、弱い者いじめですよね。力のある者が、強い者が弱い者を服する、頭を下げよう、俺が上だ、お前は下だと、俺の言うことを聞けという感じでね、いわゆる弱い者いじめ、ね、強い者は弱きを起こし、畜生界であればまさにね、弱肉強食です。力がなかったらね、殺されてしまう、まあ殺すか殺されるかの世界が、まあ、この世でございます。強き者は弱きを服し、で実際にね、残骸ね、残酷なことをやる、残酷の残ね、害、これ仏教で傷つけるという意味ですね。残酷で相手を傷つけ、実際に殺戮ね、殺して殴り殺しするね、殺戮する、平気でね、人権もクソもないね、残酷に害して、殺し殺戮する、そんな人ばかりで、善を治めることを知らない。まあ善悪のことが分かってないから仕方ないんだけどもね、だから仏法を聞いてね、何が善で何が悪かをね、教えてもらう必要があります。善を治めることを知らない、やってることはね、悪逆無道なんです。これは十悪ね、心と口と体なく、お釈迦様は十に分けておっしゃってますけどね、十悪と五逆、一つの恐ろしい罪、大仇で返すようなね、恐ろしい罪を五逆罪と言いますね。平気で十悪を作り、五逆を犯し作り、無道、仏教がない、道徳がない、道がないね、道道がない、そういう世界が我々が住んでいる世界であると。
悪役無道にして、こういう悪を作っているから当然ね、因果の通り狂いなしでありまして、後に王罰を受ける。これ王はね、難しい感じ、これ報いという感じらしいですね。ね、蒔いた種はね、報いとしてあなたにやってくるんです。すぐにはやってきませんよ。悪いことしたからといってすぐにやってこない。でもね、蒔いた種は荒屋敷にしっかり残って、必ずあなたにね 100% コンピューターよりも正確にね、あなたにその報いはやってくると言われる、ね、後に報いの罰、ね、蒔いた種は必ず入る。後に大罰、ね、悪の報いの罰があなたにやってきて受けて、次年、あの大無量寿経にはね、この次年という言葉でいっぱい出てきます。だからこれはちょっと理解しようがないとね、読めないんですね。これね、あの場所によってちょっと意味合いが微妙に違うんです。まず次年の本来の意味は、これは真理を表した言葉です。まず本当の意味をしてくださいね。本当の意味は次年といったら、これは真理、あの日本のね、あのネイチ、あの英語のネイチャーを、あの自然と言いますね、私たちはね、あれは明治に入ってから、作った言葉であって、もともと日本に存在していた言葉は自然なんですね。濁ります。でこれはね、おのずからしかりと読むんです。これは本来はね、おのずから、ただもともと存在していたものが真理です。因果の道理はね、もともとね、皆さんがね、生きようが死にまいが、お釈迦様がこの真理を発見する前も、発見した後もね、存在してました。だからこれをね、おのずからこれしかりと読むんですね。おのずからしかりから、もともと存在しているこの大宇宙の現象を貫いている因縁果の道理を仏教で次念と言います。でこれを合同次念というふうに、後に言うようになったんですね。業によって道が生まれる。あなたの業ね、カルマ、あなたの行いによってね、世界が生み出されますから、あなたの今の顔形もね、運命一切合切ね、神様のせいではなければね、ね、社会や両親、まあ両者関係してますけど、遺伝子の関係がありますけどね、直接原因はあなたの種です。両親は縁であって、因はあなたですよ。と同じ子供でも違うでしょ。親はみんなね、子供にはできればね、べっぴんさんでハンサムでね、頭でいい子生まれてほしいんですわ。でそうならないことがあるじゃないですか。同じ子供でもね、違うんです。過去世が違うからです。両親は縁であっていいんじゃないんですね。ただ、顔でもね、できればね、いい方に似たいですよね。両親がいたらね、もうかっこいい似たい、逆の場合もありますよね。だから、これもね、やっぱり縁の関係なんですね。だからやっぱり過去世の原因で両親を縁として生まれたんで、根本原因は自分にあるんです。これが仏法なんですね。これ合同次念と言いますね。これが一つ目の意味。二つ目はですね、無為次念と言って、空、この大宇宙は諸法無我とも言ってね、あるいは空とも言ってね、実体がないんです。そういう意味で無為次念という方もありまして、まあ悟りの境地をそういうふうに言う場合もありますけどね、そういう意味で次念という言葉を使う場合もあります。あともう一つ、おのずからこれしからしむというふうにね、親鸞聖人は読まれてね、この字だけで阿弥陀仏のお力を表す意味で使う場合もあります。だから親鸞聖人はね、次念という言葉をおっしゃる場合はね、親鸞聖人が使う場合は必ずね、阿弥陀仏の本願です。一応弥陀の本願もね、真理なんです。でもちょっと違うね、因果通りと。これはもともと存在している、ある意味厳然たるね、ある意味冷たい鉄理ですよね。弥陀の本願はなんか温かい感じしますよね。同じ真理だけどもね、あなたをね、幸せにする力みたいなもの。だからね、おのずからこれしからしむというものです。させるみたいな、ね、仏様の力によってあなたをね、ね、変えるような力を、これを次念というんですね。これも真理ですから、このだから次年でもね、大無量寿経にはね、大きく3つ読み方あります。これ知っておかないとちょっと読みにくいですわ。でもこれは使われている場所によってね、前後の文章から汲み取らねばならないんで、この次年はこれだとか言うのは書いてませんから、まあ前後の文章から判断するしかございません。でもここはね、
明らかに因果の通りです。種まきによって趣向くですから、ここは明らかにね、この第一悪は殺生業ですから、ね、人を責める、人にね冷たい行動をとる、無慈悲な言動をとる、そういうことによってね、このね弱い者いじめをするね、人に残酷で傷つけ殺戮し呪悪誤悪ね ひどいことをしたから、後に報いを受けて因果の通り合同次元業によって世界がおのずからしかり生み出されて赴いていく、これ主は赴くね、業によって赴くね、業によって赴いて向かうから、因果の通りによって未来の運命も作られていく、これを全部認めたらいいんですよね。だから死後の世界もね、あなたの蒔いた種まきに応じて現れますから、やはりね日頃ね体でやること、口で言うこと、これで思うことは気をつけないと、みんな報いはねあなたに全部返ってきますから、それをお釈迦様は教えておられるんですね。でそれはいいですか、人命を軋轢して犯すものは許さず、これねなんとアレア式をこんな言い方するんです、ね、人命を軋轢という言葉でね、皆さんのアレア式をね大無量寿経では表しているんですね。これはねまず神、まあ、当時はちょっとねインドはね、まあ、今でもそうですけど神様がいるというのがあります。本当にいないですよ、天上界という場合もありますけどもね、一応神様が運命を与えるような感じで、まあ、そんな中国ではね天というものをねが運命を与えるという、そういう儒教か道教か分かりませんけど、そういう思想があるんですわ、ねね、天が運命を与えると、だからあなたがいいことしたらねいい結果が来るのは天が与えるんだと、こんな感じなんです、うん、それで、ね、神が、ね、上でねそういう天というものがあなたの行いじーっと見ていて、仏様の感じでねじーっと神が見ていて、あなたのことをずっとね明るくねあなたを照らしてますよと、そしてねあなたがやったことを記録してみんな収まってるということなんです、ね、今で言えばねこのビデオがね後ろについてるんですわ、ね、でずっとね撮影されてる、今中国そうですよね、中国はみんな撮ってるそうですよね、あれ怖いですよね、ごまかせません、うん、ちょうどねあれ怪しくも同じでね、皆さんの行いがねずっとビデオカメラがね24時間ずっとね撮影されてる状態が、これが人命を軋轢して、だから人はごまかせてもね仏様天ね大宇宙の真理はごまかせませんから、これ分かったら人間真面目になりますわ、幸せになりたいですからね、人命神は明らかにあなたをじーっと見て、ちょうどねこの神阿弥陀仏を書いてね、先ほど言ったようにねちょうど救われたらねこんな感じ、ね、後ろにバックで阿弥陀様がおられてね、ずーっと私を見ておられるんですわ、見てござる聞いてござる知ってござる、だからね悪いことできないんですね。こんな話ありますよね、ヤマトの聖九郎がねこんな話ありますよね、救われたんですけどね、ある時にお寺行ったんですわ、ほんでね友達が試そうとしたんです、本当にこれ救われとるんかなと思ってね仏壇の前にね財布を置いとったんです、ね、で、ケーブルに行った時にパッと見てね合唱してみたら、おお金があると、まずねチラとね誰も見ていないと思ってね盗んだんです、ほんで去っていくんですね。これを見た友達ね隅から見とったんです、なんやこいつ救われとる言いながらね泥棒しとるやないかと、こいつは偽物やと思ったそうですね。ところがこの平黒さん偉いんですわね、書いた後また戻ってきてね、ね、この財布を返してね、ね、ね、泣きながら申し訳ありませんでした、こんな幸せになりながらね盗んでしまいましたというふうにね泣いて懺悔してねまた戻ったそうですね。これが誠の人なんです、ごまかしきれないんですね。まあ過去の悪業でねやっぱりね猫ばばする子はあるんです。でもね盗んでたらね阿弥陀様見とられるんですよ、責めません、阿弥陀様は絶対責めないんですよ、ただじーっと見とられますから苦しくなるんですね、ずーっと見られてるからねつらいつらい、もう返しますったらほっとして懺悔したらね、ああ申し訳ありませんって、こんな幸せになりながらねごめんなさいというになるんですね。だから絶対ね
救われた時に嘘がつけなくなる。先ほど言ったようにね、まあこういう盗みはしますけどね、すぐね、あの正直に懺悔するんです。責めますよ、責めた後ね、ごめんなさい、盗んだ後ごめんなさいとね、絶対謝るんです。言い訳しなくなる。できないんですね。阿弥陀様じーっと見とられますから、それで懺悔の南無阿弥陀仏になるんです。ちょうどそんな感じなんですね。因果の道理が人心させられますからね、もうね、いつもね、見てござる、聞いてござる、知ってござるの阿弥陀様相手の生活になる。これ皆さんでもそうしてもらいたいんですね。まだ救われてなくてもね、そういう気持ちで来たら幸せになれますからね。いつもね、人名を騎士して、今日これ初めて出てきましたからね、荒屋敷でね、人名を騎士して、犯すものは許さずね、人はごまかせても仏様はごまかせません。大宇宙の真理、因果の道理は絶対狂いありませんから、あなたの蒔いた種に応じた結果が今のね、姿形であり、今の展開している運命なんですよね。全部あなたの心が生み出したもの、これを認めたらあなたは悟りなんですよ。これ因果の道理が認められたら悟り、無常という真理がね、否定せずに受け入れたら悟りなんです。苦しみは消えます。これ本当に分かったらもう悟りでもありますね。人命を危機して犯すものは許さず。で、具体的にね、じゃあこの殺生号の種まきはね、具体的にどんな報いが来るのかね。五通といってね、五つの痛みのうち一つ目、この世の苦しみをまずね、十の言葉で言われる。貧愚下劣、骨骸、孤独、老猛、恩和、愚痴、兵役、王教、不退、この言葉でね、この世の苦しみをお釈迦様は表されるんです。で、逆にね、これをやめたらね、今度はね、この世はこんな幸せになりますよと。尊貴、豪富、高才、妙達あり。で、こういうね、この世の幸せは、あなたは皆ね、宿世、過去世においてね、慈悲深く、慈悲の心があって、親を大事にする、親孝行で善を治めて、徳を積む、三宝というね、仏法僧の徳を積んだことによる種まきだと。もし皆さんが今ね、尊貴ね、徳もありね、気品があり上品でね、ね、富にも恵まれ、生活の心配もない、ね、才能も高くね、知恵もあるとしたならば、あなたはね、ね、もちろんこの世で頑張ったけども、過去世で宿世において慈悲もあり、親を大事にして善を治め、仏法という最も大事な三宝をね、大事にしてきた、そういう種まきの結果、この世尊貴豪富高才妙達になるんだと。はっきりね、この世の幸せはこうだ、この世の不幸はこうだということでね、殺生を好む人はこれ、殺生の逆が慈悲ですよね。親孝行であります、仏法を大事にする。殺生の反対がね、慈悲でありね、慈しみの心を持った人はこの世からね、こんな幸せいいでしょね、なりましょうよと。こうしてか様ね、ここ極めて明確にね、まあ具体例を挙げてね、まあ絶対じゃないですよ、絶対 100% であれば大体こういう風になるんですね。だから皆さんでもね、殺生をやめていったら本当にね、人生変わってきますね。人を差別しないね、ね、どんな人にも差別せずにね、好き嫌いの気持ちをなくしていけばね、本当にね、人生変わってきます。このね、苦しみが減っていきます。そしてだんだんこちら側にね、私は変わっていくと思うんですね。今から説明します、ね、まずはこの殺生、こういうね、弱い者いじめしたりね、ね、平気で人を傷つけたりね、ひどいことをする人間は、ひどいことを思ったりする人は、まずこの世で一つ目が貧愚、貧乏になります。お金に困りますよね。その日暮らしで食べたくても食べられない、貧乏、貧乏で、これ困窮の窮ですね。貧乏でお金がなくて食べ物なくて苦しみますよ。これ嫌ですよね。一つ目が貧乏、貧愚でございますね。次二つ目、下劣ね、下で劣っている、まあ徳がないというかね、本当に徳がない人ね、下で劣った人間、まあちょっとこの人なんかちょっとね、大人やのに本当にちょっと幼いなって言いますよね。下劣な人ね。骨骸、
回はちょっと難しい感じね、まあ、古事記ですわね。もう人から恵んでいただいて生きていけなければならない人たちね、古事記。これもね、偶然じゃないんですわ。やはりね、あの種まきはやっぱりね、まあ、働かなければ確かになりますよね。真面目に働いたらまずね、あんまりならないと思うんですけどね、うん、やっぱりこれもやっぱりね、あの偶然じゃない、やっぱりね、種まきなんですね、うん、あと孤独。これ割とちょっと面白いのはね、これ孤独は意味が違うそうですね。ね、これ共にね、これ一人ぼっちなんです。これね、孤独はね、子供でありながらね、親がいない寂しさなんです。ウリだから、ウリ。ウリだからね、ね、ね、子供がね、親がいなくて寂しい状態がね、あの孤独の子なんです。毒は逆にね、大人でありながら子供がいないんです。子供死んでしまったりね、離れ離れになるとか。ね。だから孤独もやっぱりね、種まきなんですね。だから、寂しいですね。子供であれば親がいなかったら寂しいですよね。親でもね、子供死んだら寂しいでしょ。それをね、孤独というんです。これもやっぱりね、種まきのやっぱり結果なんですね。孤独になるのはやっぱりね、偶然じゃないんだと。やはりね、殺生というものがやはりね、こういう孤独を生み出すと、こうお釈迦様おっしゃるんです。次、老盲。まあこれはね、音が老でね、これ目がなくなる、ね、ちょっと目の不自由な方ですね。ね、老盲ね、目くらで、耳がちょっと聞こえない、耳の不自由な方、あるいは目がね、不自由な方を老盲と言いますね。まあ、これ悲しいですよね。音はこれは ね、音が病、口が病で ね、喋りたくても喋れない状態、これ音はと言いますね。これもやっぱりね、まあ、ちょっと悲しい、誤解したらやばい、やっぱりね、偶然じゃないんですよ。やっぱりね、この殺生業もやっぱりあるんですね。人を平気で責めたりするね、殺したりするのはね、殺したら殺される報いを受ける。で、殺される代わりにね、目が見えなくなったり、耳が聞こえなくなったり、喋れなくなったりするのはね、やはりね、偶然じゃないんです。だから本当にね、五体健全ってね、本当にこれすごいことなんですよね。で、皆さんも次の五章をね、やはりね、できれば五体健全生まれたいですよね。やっぱり自信に頑張りましょうね。ね、こういう殺生面白いわけで殺したりね、いじめてるみたいにざまって踊ったらね、自分がその報いを受けますからね。人の苦しみを見てね、喜んでるって、まあ浅ましいですよね。人の不幸を喜ぶ、そういったら必ず同じ報いを受けるんです。だから仏教ではね、徹底して自信を教えるんです。こういうね、種まきもね、結果も偶然じゃないですよと教えるんですね。これは殺生業の種まきによって現れる根性の結果をお釈迦様は表しているんです。そして愚痴、ね、白痴、ちょっと頭が足りない、ね、精神白弱痴、ね、兵役、これ兵はこれボロボロ、これボロ、疲弊の兵ですね、悪い、ね、劣った、まあ似てますけどね、兵役、ボロボロの悪人。王教二重、これちょっと難しい感じですね。こんな字あるんですね。これね、雷病のことを言うんだ。雷病って、なんか、まあ、最近はありませんけどね、雷病という病があるんですね。これをなぜかこんな字使うんですわ。今日はこれ、教人、ちょっとね、頭の気の狂った人。二重、これはね、ふつつかな人を言います。不届き者、言いますね。不届きな娘でございますと言いますよね。ふつつかな娘でございますと言いますね。まあ、ちょっと劣ったというか、ね、逮捕の逮捕。ふと書いてね、ふつつかもの、まあ雷病とか教授のね、無有病者をね、これ言うそうですわ、ね。まあこういうね、あまりこの世ではこういう運命受けるとちょっと、受けたくないなという種まきもね、殺生という業を中心にして現れる結果だと教えてね。これは別にね、アラーとかね、エホバの神が与えたんじゃないね、ね、あなた以外のね、他のものが与えたんじゃない。やっぱあなたの今までの蒔いた種まきによって受けるからね、ね、ね、恨んではいけない。あれ全部ね、良いのも悪いのも全部あなたの種まき。でもね、たとえこういう状態であってもね、この教えを聞いてね、これからでもいいですよ。人に優しく思いやりの気持ちで
慈悲の気持ちでね、慈悲を起こせばどうなるかといったら、今度はね、これとは逆の結果ね、幸せな結果ね、尊貴、徳のある、尊い徳のある人、気品のあるね、貴族の気、尊い尊い人がいますよね。徳のある人ね、やられてもやり返さないね、どんな人も差別なくね、ね、優しく人にね接することのできる人、優しい言葉をかけ、思いやりの気持ちを持って、見返りを期待せずにね、善ができる、そういうね、尊い気品のある人、少なくていますよね。まあ、仏様みたいな人ですけどね。豪富、これは富豪のことですね。非常に大金持ち、お金も豊かで物も豊かでね、皆さんも一応ね、あの年金なんかも多分払った以上もらってると思うんですけどね、まあ、これ国のおかげですけどね、やはりそういうやっぱり種まきもあったかもしれませんけどね、あの生活に困らない、ありがたいことですよね。豪富、高才、才能が高いね、やっぱり酒飲まなければ頭はしっかりしますからね、あのしっかり勉強して、年取ってもね、死ぬまで勉強ですよね、まだボケますからね、あのしっかりまだ今でも勉強してもらいたいと思いますね。才能が豊かで高い、そして目はこれ明るい、知恵が達者で、知恵が達者な人、こういうね優れた人というのはですね、偶然じゃない、あなたの今までの種まきの結果、それは何かといったらね、お経にはね3つと言ってますね。これ大教出て他のお経にもあるんですよ。ここではね、慈悲と親孝行とね、仏法を求めることをね紹介してます。ちょっとお経の名前忘れたんですけどね、あの書いてあるんですよ、あるお経にね、ね、あなたが慈悲深く、ね、親を大事にして仏法を大切にするならば、あなたこの世でねこういう幸せになれますよって書いてあるんです、ね、これちょっとやる気出ますよ ね。みんな宿世、だから生まれる過去だけじゃないけどね、過去世も大きくて、過去世から根性においてね、やはり ね慈悲深く、ね、慈しみの心があって、ね、親を粗末にしない、親を大事にする、親孝行に努め、ね、自公にして善を治める、そしてね徳を積むことを怠らない、ね、死んだと思って生きるのは徳ですからね。貯金通帳はみんな置いていかればなりませんから、だからみんなね、ちゃんとみんな死んだ後喧嘩しないようにね、ちゃんとしておいてもらいたいですけどね、ね、徳持っていくのは徳ですから、死んだ後の財産はね徳ですから、仏法僧を大事にするね、仏様ね、仏の法、ダルマ、教え、真理、そして仏法を伝える僧侶ね、僧、三が仏法を伝える集まり、これ三つはこれね、三宝といってあなたの宝物になる、この三宝をね大事にする人をここではね徳とおっしゃるんですね。善を治め、徳を積む、ね、仏法を大事にする、大事にしたその結果なんです。積むの致すところによりてなり、仏法を大事にした種まきの結果、あなたはこの世でね尊貴な人になり、ね、富豪の人になり、才能の高い人になり、知恵のある人になれるんですよと、こうはっきりね、この具体例を示してね示しておられます。もう一度見ていきますね、ここ、まあ、原文当時もう一度ここ今からちょっと復習していますと、まず一訳ですね、仏の玉悪、ね、その一の悪ね、第一その一の悪とは何かといったらね、諸天人民、天上界、人間界、そして難道畜生界の類、ね、生き物はね、みんな主悪をなさんとも、みんなねもろもろの悪をねやることばっかり思ってると、悪いことばっかり思っとると、人を責めることばっかりやると、みんな叱らざるはなし、みんなそうでないものはいないんだと。具体で言いますと、強き者は弱きを服し、ね、力のある者はね弱い者いじめをする、強き者は弱きを服し、ね、そして歌た愛国属し、お互いにねこのやっつけ合う、喧嘩し合う、戦い合う、ね、お互いねやっつけ合い、殺し合って、残骸、残酷なことをして相手を傷つけ殺戮する、
そして互いにね同棲する、互いにね飲み込もうとする、自分の勢力下に自分の力の下にね置こうと、お互いにね今ならば米中がねアメリカと中国がね覇権争いするような感じで、もうどちらが飲み込むかということばっかり考えとると、互いに鈍制する、飲み込もうとする、そして善を主する子、善を治めることを知らない、善を治めたらねお互い幸せになれるのにね、ね善を治めることを知らないんだと。何をしてるか、悪逆無道にしてね十悪を作り五逆を犯し、そして仏法のない生活、道理がない、道徳がない、道がない、悪逆無道にして、こういう悪い種まきの結果、これは必ずあなたに近い将来ね、後に報いとして罰として受けねばなりません。後に大罰を受け、大罰、後に報いとしての罰をね必ず受けていかなければなりません。あなた自身がね蒔いた種の分だけあなたにその報いがやってきますよ。そして因果の道理狂いなし、次年に趣向をするね、ね蒔けば生え蒔かねば生えぬ良し悪しの人は知らねど種は正直ですね。蒔いた種は生えるし蒔かぬ種は生えない、いいのも悪いのも人は知らないけどもね、種は正直に、ね、あなたの思いとは関係なくね正直に種に応じた報いが結果があなたに返ってくる、うん、次年に因果の通り合同次年で赴いて、運命は向かって人生向かっていきますよと。その道理を仏教ではね有識学で教える、ここでは荒屋敷のことをですね人命を期して犯すものは許さずと、こういうふうにね、おっしゃるんですね。このやった行いはね荒屋というね蔵どころにみんな収まるんです、ね、だからこの式はね荒屋式の式なんですね。木はこれ記録の木なんですね。ちょうど拡張みたいなもんでですね、あの閻魔大王がなんかあるんですけどね、皆さんやったことはみんなねこの拡張に記録されてるんです、ね、でその拡張を見て閻魔大王が判断するそうですね。臨時迎えた時にねお前こういう種まきがお前はここだということでね、その人はねごまかす、いやしてませんしてません言うんだけどね、書いてるやないかということで見せられて、そうでございましたかということで無理やりね地獄に行くそうですけどね、悪いことした人はですよ。だから人はごまかせてもね荒屋敷はごまかせませんね。仏様はじーっとね責めませんけどね見とられますから、見てござる、聞いてござる、知ってござるで、ねね、神、この場合はねあの仏様みたいな感じでね天地ね、あ明らかじーずーっとあなたの心をずっとね見とられますから、ただね哀れみの気持ちで見とられるだけですけどね。でも蒔いた種は全部しっかり荒屋敷に記録されて犯すものは許されませんね。蒔いた種に応じてね、結果を受ける、これね自分の蒔いた種をねこれ認めるまではね何回も来ますから ね認めたら消えます。認めるまで何回もね何回生まれ変わってもね同じ結果を受けますから、認めるまで、だから素直に認めてね、全部自分の蒔いた種まきと認めて、あの自分を否定しなくてもいいです、ただ受け止めたらいいです、ね、で人のせいにしない、ね、自分も責めない、ね、自分の蒔いた種まきと認めたら消えますから、全ては自分の蒔いた種まきなんだと、それを知らせるためにね目の前にあるね現象はね、ねあなたの心の投影としてねあの見せてくれてるんですね。例えばね具体的に言いますと貧乏な人、やはりね、やはりそういうねこれケチな人ですよね。俺が人にはやらね、もらうことはいいけどもやるのは嫌だという人いますよね。だから貧乏になるんですよ。で下劣、自分の欲望ばっかりかけて人の幸せを考えないね、下劣な人になっていく、これも人じゃない、かつての自分かもしれませんよ ね。みんな自分の姿を見せてくれてるんです。骨骸ね、食べ物がなくて小食のような生活をしている人ね、
孤独ね、子供であっても親がいなかったりね、親であってもね、子供を早く亡くすとか、子供がなくて苦しんでる人もいっぱいいますよね。老もね、耳が聞こえない、目が見えない、音は、音が、声が喋れない、喋りたくても、声が出ない。で、愚痴、白痴ね、非常にちょっと、知能レベルが低い。そして兵役、兵はこれ、疲弊の兵でボロボロ、修繕の効かない、そういう悪。そして、セムシというかね、これ、差別用語ですけどね、あれ雷病とかですね、狂人とか無勇病者、ふつつかな人、そういうちょっとあまりね、なりたくない、そういう人も、難病といってね、まだいっぱいあるそうで、難病でもね、そういう人もやっぱりね、仏教ではちょっと申し訳ないけども、過去世の種まきなんです。ならば言えませんけどね、やっぱりそういう、どうしても悩まない、やっぱりね、過去世のそういうね、業だというふうにお仕方申し上げるんです。で、これでもね、治す方法はね、慈悲なんです。なるかどうか分かりませんが、一応お経にはね、頑張って自信を実践したらね、治ることもあると書いてますからね、私はやる価値はあると思いますね。施しをするとか、こういう人のせいにするんじゃなくてね、自信の心を起こしていくことによって、この難病が治ったという話がお経にはございますから、お釈迦様は、だから、下良心といってね、生きとし生けるものが、幸せでありますように。病院の中でも皆さんもしね病院に入ったらやってくださいね。で、患者さんやお医者さんに対してもね、生きとし生けるものが幸せでありますように、生きとし生けるものの悩み苦しみがなくなりますように、生きとし生けるものの願い事が叶えられますように、生きとし生けるものに悟りの光が現れますようにというね、この心を無料、無限に広げるんです。そうするとね、側がなくなっていくんです。側が薄くなるそうですね。これをお経に書いてます。心が大宇宙に広がるみたいな感じ。ここまで広げられたらね、本当にね、罪が減ります。ただ、人からの行為もね、感謝して受けれますからね、介護の人も喜んでできるんですね。介護つらいのはね、文句言うんですよ。やってもらいながらね。これでたまらないんですわ。やっぱ素直にね、いつもありがとう、ありがとうって言ったらね、喜んでできるんです。介護の人もね、家族の人もね。でも、やってあげてもやってあげてもね、文句ばっかり言う。意外に死ねと。こういうふうにね、思うことも出てくるんですよね。だからそうならないために、やっぱりいろんな人のおかげで生かされてると。でも、慈悲の頃ですよね。これがあったら、こういうのがね、なくなっていくんです。で、この後にね、また、尊貴、豪富。皆さんがこれから自主を実践していけば、自主と親孝行と仏法を大事にする、この種まきによって根性は尊い気品のある人になれる、徳のある人になれるし、富豪豪富、お金や物に困ることもなくなるし、交際才能の高い、才能のある人になれるし、目を立つ知恵のある優れた達者な人になれる、こういう素晴らしい良い結果というものは、みんな偶然じゃない。粛清。過去世において、あなたはそれは慈悲深く、親を大事にして、善を納めて、三宝、三つの宝、仏法僧を大切にしてきた徳を積んだことによる、粒の致すところに、これ原因、理由これが理由で、こういう結果が得られるんですよ、と。こうはっきり示してくださってますね。で、この後まだずっと続きございますけどね、このはっきりこういう示してくだされて、でこのまず一番目は人を責めない、やられてもやり返さない、でどんな人にもなかなかできませんけどもね、慈悲の心で、思いやりの気持ちで、優しい気持ちで接することによって、それが全部自分に金がありますから、相手を自分だと思って、人に対して優しく思いやりのある気持ちで、この一の悪をなくせるようになったらね、悟り開けなくても幸せですから、御所も大丈夫ですから、ここをこの言葉ながらまたいいと思いますから、肝に銘じて、まず一悪をなくしていければいいなと思いますね。で、この後、このね、
死んだらどうなるかも書いてますので、これこの世のことでしょう。この後次ね、死後のこともねはっきり書いてますから、まあ、ちょっと怖い話もありますけど、この後ね聞いてください。はい、じゃあ次お疲れいたします。